西戸明子のコミュニケーションアカデミー。この放送では毎日の生活がちょっと楽しくなるコミュニケーションのヒントをお届けしています。さて、今日のテーマは話を聞くことの可能性と面白さです。話を聞くってこんなことが起こっちゃうんだよ、こんなことまで分かっちゃうんだよっていう話を、多分あなたは今日聞きたくなっちゃうんじゃないかなっていう、まあ、私に起こった昨日の体験なんですけれども、昨日何をしていたかと申しますと、マスタークラスで1年間学びを終えてドクタークラスに進むっていうことを決めた受講生さんがいるんですね。でその彼女に半年後どんな風になってたいですか、これからマスター生の学びをサポートするっていう体験を通じて自分はどんなことを学んで何を得ていきたいですか、まあ、そんなことをね質問して聞かせてもらってました。その中で出てきた話が、彼女は、まあ、ある会社の役員さんなんですけれども、実は社長に伝えることを諦めてるっていうことだったんです。どうせ伝わらないって、今まで何度も伝えたけれども伝わらなかった、だから諦めてるっていう話だったんです。まあ他にもいくつか彼女の中でね、まあ主に仕事の目標が出てきたんですが、その面談が終わる時に彼女がこう言ったんですね。私もっといろいろやってるって思ってました、でも全然ですね、できることがまだまだいっぱいありますね。いやー、そのことに気づかれたのは大きいなーって思いました。だって自分はいろいろやってるって思ってたら自分の行動を変えようと思わないんですよね。でもなんだ、私って何にもやってなかった、もっとできることあるじゃんって気がついたってことはやるってことです。そう、これが話を聞くことの面白さであり可能性の一つですよね。それは話をすることで誰かに聞いてもらうことによって自分の中にあった気がついていなかった何かに気がつくことができるっていうことです。自分で私はいろいろやってるって思っている人にどんなにもっとこうしなよああしなよって言っても変わらないと思うんですね、行動って。だって自分ではやってるって思ってるわけだから。でも本人が私何にもやってないですねって気がついたってことは本人が自主的に動くようになると思いますね。なりますよね、まあ、昨日もそうなってました。それがすごいんですよね、本人が気づくって、ね、それによってしかその人の行動は変わらないと思います。だからこういう聞く力っていうのね、管理職の方、中間管理職の方、会社の経営陣の皆さん、学校の先生、教える仕事をされている方、お母さんお父さん、そういったのもほとんど全ての方になるかもしれませんが、ぜひぜひそういうコミュニケーションを身につけていただきたいなって改めて思いました。それからもう一つ印象的だったのが、まあ、最後に私がこんな問いかけをしたんですね。彼女にこうやってほしいことというか、まあやることですね、彼女が自分の中からじゃあこれをやろうあれをやろうというふうにこういろいろ出てきて、主に3つぐらい出てきたんですけれども、じゃあそれをねやったら半年後どうなると思います？尋ねたら、いやすっきりすると思いますって言われたんですよ。はい、ここから何が聞こえてくるかというと、別にそんな難しい話ではなくて、まあ今はすっきりしてないってことですよね。だからそれをやったらすっきりすると思うって言われたんですよね。何にも難しいことではないんですが、だから私は彼女にこう申し上げたんですね。今はすっきりしてないんですねって。するとすっごく驚いてました。自分ではすっきりしてないなんて思ってもなかったみたいです。で彼女の課題っていうのは何かというと頭でお話をしちゃうんですね。だからもっともっと心を、自分が何を大切にしていてどんなことを感じていてっていう心、
考えよりも思い、気持ち、これを、まあ、もっと伝えていこうねっていうことを伝えていけるようになったらいいねって話をしてたんですけれども、彼女は自分で、いやー半年後私すっきりすると思いますって言ったことにより、え、なるほど、私今すっきりしてないんだ、なんで、あ、そっか、私本当は自分の気持ちとか思いを伝えたかったんだ、それなのに言わないからモヤモヤしてたんだってことに気がついたんです。すごいと思いませんか？これまではそうした方がいいよって、それが会社での人間関係をね難しくしている原因だよ、やった方がいいよと言われた彼女は、それは苦手だけどやらなきゃって思ってたんですよね、うん、だけど思うようにそれができてなかった。ところが、え、実は私言いたかったんじゃん、言わないからモヤモヤしてたんじゃんっていう、自分でも気がついてなかったちょっと心の奥の方にある欲求に気がついたんですよね。ということはですね、彼女はこれまでは心を伝えなきゃだったのが伝えたいに変わったわけです。これって行動変わりますよね。いや、私たちって本当に自分では自分のことが見えない、わからない、なかなか気がつけない。でも話をするっていうことは自分の中にあることをこう外に出す、表現するっていうことですから、そこに聞く技術を持った人がいると、そこからあなたの心の中ではこんなことが起こってるんですねっていうことを聞く側が言語化して伝えてくれることによって、どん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 自分でも気がつかなかった自分が見えてくるんですね、うん。まあ、ドクター生とはそういう学びを深めていってます。で、彼らが今期からそのマスター生の学びをサポートしてくれることになったんですね。いやー、もうこのマスター3期からまたドクター生も学ばせていただきますし、マスター生の学びもいろんな角度からサポートがあって、とっても充実した時間になるなって、本当にね、これからがまたますます楽しみになりました。と同時に、人間って本当に無意識のうちに諦めたり自分の動きを止めてるんだなっていうことも昨日教えてもらいました。彼女の場合は社長さんとのコミュニケーションを諦めてたんですよね。でも諦めていても結局、何かが変わるわけではない。諦めているからこそ問題はどんどん大きくなっていく、現状は悪化していくわけですよね。いや、そうは言ってももう自分としてはできることをやったつもりなんですっていう状況ってあると思います。そういう時は誰かに相談すればいいんですよね、うん、彼女とも昨日そういう話になりました。彼女はね、またね、人を頼ることが苦手でそこもね、そっか、頼ればいいのかっていう気づきが起こってました。自分の目の前に今こういう問題がある、自分はこういう行動を取ったけれども結果こうなった、私はどうすればいいのかわからないんだけど何かアイデアはないかなって求めたら、そう、ここはですね、とってもクリエイティブなパートなんですよね。問題に対してアプローチして、そのやり方がうまくいかなかったっていう時に、多くの人はその一つのやり方を試みて諦めちゃう、あるいは二つで諦めちゃうんですけれども、いや、三つ目でうまくいくかもしれないし、四つ目か五つ目でうまくいくかもしれないですよね、うん、うまくいくまでやる、これが諦めないってことです。なぜ諦めないか、やりたいからです。だからやりたいことをやったら自然に諦めない自分になると思います。自分が本当にやりたいことに気がついて、そのやりたいことをやってたら諦めない自分になるから、結局成功するまでやるから、だから人生は楽しい、好きなことやってるから、チャレンジしてるからね、楽しいし、結果としてどんどんうまくいっちゃうわけなんですね。さあ、今日は一粒万倍日だそうですよ。たった一粒のもみが
1万倍にも実って素晴らしいナホになる。だから手元にあるわずかなもので始めたことが何倍にも膨らんでいく新しい物事をスタートするのにもってこいの日とされています。そこで今日はホーキング博士の言葉をご紹介させていただきます。宇宙学者、車椅子に乗っているスティーブン・ホーキングという人を皆さん写真などで見かけられたことあるでしょうか。自分では食事もできない、自分の声で話すこともできない、食事をする時にも人にこう食べさせてもらわないと、人に食べさせてもらってもこう口からですねボロボロとこぼしながらしか食事ができなかったということをある本で読んだことがあります。もちろん自分で動くこともできない ALS という病気を患っていらした方です。そんな彼が自分は幸せだって、自分には全てがあるっておっしゃってたんですよね。そんなホーキング博士の言葉です。顔を上げて星に目を向け、足元に目を落とさないようにしよう。それを忘れないでほしい。見たことを理解しようとしてほしい。そして宇宙に存在するものに興味を持ってほしい。知りたがり屋になろう。人生がどれほど困難なものに思えても、あなたにできること、そしてうまくやれることはきっとある。大切なのは諦めないことだ。想像力を解き放とう。より良い未来を作っていこう。それでは最後にお知らせです。10月21日土曜日、東京青山にあります中華料理屋さんでランチをご一緒しませんか。女性限定です。サロンド西戸と題して、女性だからこそ、少人数だからこそ話せるあなたの話、よかったら聞かせてください。そして21日の夜9時から、現役のマスター生によります第3期マスタークラスの説明会があります。なかなかちょっと西戸には聞きづらいけれども、マスター生の先輩にだったらここんとこそこんとこどうなのよっていう話も聞きやすいかなと思ってね、マスター生が企画してくれました。彼らのいろんな体験を聞かせてくれると思います。こちらズームで開催いたします。参加費は無料ですが、どうぞ申し込みください。また10月22日日曜日は東京田町でワンデースピーチセミナーを開催します。こちらはスピーチしていただける方はぎゅっと人数を絞って6名、1日2回のスピーチを行う、その間にその方の癖、課題といったフィードバックやトレーニングを行います。すると2度目のスピーチで、こんなに人って変わるのっていうぐらい変わっちゃう人が続出しているワンデースピーチセミナーは10月22日日曜日、また日曜日の夜は私西戸が夜9時からマスタークラスの説明会、もう最後の説明会になりますかね、行います。そして10月25日水曜日からはいよいよマスタークラス第3期のスタートです。今回は本当に学びのサポートがね、とっても充実してきています。あの手この手で皆様の学びをサポートさせていただきます。一緒に自分に出会っていきませんか。自分がまだ知らない自分に気づく。すると、やらなきゃいけなかったことがやりたいに変わっていく。まさに今日のお話でしたね。話す、聞くというコミュニケーションの学びって、実はとんでもなく奥が深いんです。そのことによって、あなたの自分との関係、周りの方との関係が劇的に変わっていくと思います。皆様のご参加お待ちしています。詳しくは西戸明子コミュニケーションアカデミーのホームページなどご覧ください。それでは西戸明子でした。